それでは皆様大変お待たせいたしました。2022-23 シーズン横浜ビーコルセアーズのロスターをご紹介します。日本代表としてフィバワールドカップ2022アジア地区予選フィバアジアカップ2022に出場、 B リーグでも注目を集める若きポイントガード5番河村勇輝。2019-20 シーズンは特別指定選手としてビーコルに所属、 B1 優勝を経験し成長を遂げて今シーズン千葉ジェッツより移籍したバスケ一家に育ったオールラウンダー6番赤穂雷太。昨シーズンは自身初の日本代表候補選手に選出、浜のエースとして時には浜の母さんとしてチームを引っ張る9番森川正明。光るパスセンスで昨シーズンは平均アシスト数 B1 8位、ディフェンスにも定評のあるポイントガード18番森井健太。昨シーズンはスターターに定着、フィジカルの強さを生かしたドライブやアウトサイドからのシュートで得点を重ねる地元横浜出身プレーヤー30番須藤光也。なお1番パトリック・アウダ選手、10番チャールズ・ジャクソン選手、14番大場健選手、15番デビン・オリバー選手、23番キング・カイ選手、32番エドワード・モリス選手は本日欠席となります。以上の11名のロスターで2022-23シーズンを戦ってまいります。よろしくお願いいたします。選手の皆様はご着席ください。それでは本日出席している選手一人一人から皆様へご挨拶いたします。まずは今シーズンのキャプテンを務めます背番号18番ポイントガード森井健太選手、お願いいたします。皆さんこんばんは、今シーズンキャプテンを務めます森井健太です。まあ、先ほど、武田 GM、青木ヘッドコーチからもあったように今シーズンのチームの目標は、チャンピオンシップ出場です。まあ、この目標を達成するためにも、まあ、今シーズン1年間終わった後に、まあ、多くの方々が今年の横浜は変わったな、強くなったなって言ってもらえるように覚悟を持って1年間戦っていきます。今シーズンもご支援ご声援よろしくお願いします。ありがとうございます。私からいくつか、お聞きしたいと思います。今シーズンから新たにキャプテンに就任しましたが、キャプテンとしてどのようにチームをまとめていきたいと考えていますか？そうですね、自分自身が、みんな盛り上げて、まとめることはもちろん大事なんですけど、まあ、今シーズン、チームは本当に若いチームです。でみんながキャプテンだっていうこのチームを勝たせるっていう強い気持ちを持って、みんながコミュニケーションを多く取ってまとまりある、チームになっていけばいいなと思っています。今シーズン特にファンブースターの皆さんに注目してほしいプレーはありますか？まあ、そうですね、やっぱ自分の持ち味がハードなディフェンスの部分なんで、自分が、前線から、プレッシャーをかけて、みんなが、その姿を見て、勢いが乗れるようなそんなプレーを毎試合全力でハードワークしていきたいなと思います。はい、ありがとうございました。それではお席にお戻りください。続きまして赤穂雷太選手、お願いいたします。こんばんは。今シーズンはやっぱやるからには、まあ、勝たないといけないと思うので、まあ、CS に出るってなったら、まあ、35勝ぐらいしないと本当に出れないと思うので、貯金が10個ぐらいできるように頑張っていきたいと思います。そして自分は、その目標を達成できるワンピースになれるように頑張っていきたいと思うので、ご声援よろしくお願いします。
赤穂選手、チームに合流したばかりだと思いますが、チームの雰囲気はいかがでしょうか。日本人選手みんな仲いいですし、まあ、すごいフレンドリーに接してくれるので、まあ、本当に自然と馴染めやすかったかなと思います。千葉ジェッツより移籍されましたが、ファンブースターの皆さんには何て呼ばれたいですか。何でもいいのでその皆さんが本当に呼んでくれた、呼び方でいいです。今までは何と呼ばれていることが多かったですか。結構バラバラで、ライライだったり、ライドだったり、ライタだったり、いろいろあるので、本当にそこは皆さんにお任せします。ライライ、ライド、ぜひ皆さん呼んであげてください。赤穂選手ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして川村優輝選手お願いいたします。こんばんは。横浜ビッグホールステアーズ5番川村優輝です。今シーズンは武田 GM、 アウケートコーチも、まあ、先輩方もずっと言ってた通りで、まずはこう CS 出場を目標に、チーム一丸となって戦ってきます。そこの目標を達成することができれば、また日本一という大きな目標が待っていると思うので、今シーズンからでもしっかりと結果を残して、その大きな目標に挑戦できるように頑張っていきたいなというふうに思います。川村選手、今年初めて日本代表メンバーに選出されましたが、手応えだったり世界との壁を感じた部分などありましたら教えてください。はい、本当ありがたいことに、日本代表でこうアジアカップであったりウィンドウのこう大会を経験させてもらって、まあ、自分の持ち味であるディフェンスの手応えは感じていますし、やはり強みであるスピーディーなクイックネスさを生かしたゲームコントロールであったり、アシストっていうのはこう手応えをすごく感じてます。まあ、あとはやはり点を取るタイミングであったり、ディフェンスのミスマッチの部分でのこう対応のところは、またこの経験を通してすごく世界であったりアジアの壁っていうのを感じたので、またこれも伸びしろだと思って今後頑張っていきたいなというふうに思います。川村選手ありがとうございました。続きまして森川正明選手お願いいたします。皆さんこんばんは。今シーズンで、横浜ビッグホールステアーズ3年目となります森川正明です。まあ、チームとして、まあ、着実に今ステップアップしている中で、まあ、今シーズンというのは、やっぱり勝負の年になると、僕自身、感じておりますし、まあ、若いチームの中で、まあ、自分がこう最年長、ということで、まあ、しっかりこうチームを引っ張る意識というか、まあ、しっかりやっぱり結果に、こだわって、まあ、何としてもチャンピオンシップ出場に向けて、まあ、覚悟を持って、今シーズンに、臨みたいと、思っておりますので、今シーズンも、熱い応援よろしくお願いします。森川選手、継続契約発表の際に浜のお母さんとしてチームメイトをガミガミと叱咤激励しながら引っ張っていきますとおっしゃっていたのですが、もうそのようなシーンはありましたか。そうですね、まあ、僕がこうガミガミ言う前にこうすごく本当に意識の高い選手たちがやっぱり揃ってるんで、まあ、どちらかというと、まあ、こうおとなしい選手たちが多いので、はい、まあ、自分がこう一番先頭に立って、誰よりも声を出して、まあ、盛り上げてチームのこう、練習だったり、雰囲気っていうところを、まあ、よくできるようにっていうところは、今心がけて、はい、やっています。お母さんですね。お母さんですね、はい、ありがとうございました。それでは続きまして須藤光也選手お願いいたします。
背番号30番の須戸小屋です。今シーズンで、3年目になるので、求められることも増えると思いますし、必ずステップアップをしないといけないと思うので、その辺しっかりと、自覚を持って今シーズン戦っていきたいと思います。いろんなことを学びながら、成長しながら、また変わった、強いBコールを今シーズン見せられるように頑張っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。ファンブースターの皆さんに今年注目してもらいたいプレーはありますか？そうです、体の強さを生かしたドライブだったり、スリーポイントシュートに注目してもらいたいと思います。ありがとうございます。皆さん期待してると思います。それではお席にお戻りください。